どうも。様々なテキストから因果関係や時系列を一つずつ整理していき、総合的に考えていくことで、ゴッドウィン殺しの真相はマリカ様の子殺しではないかという一つの仮説に行き着いたので紹介させていただきます。まずは陰謀の夜の主犯を自称するラニ様が本当にゴッドウィン殺しの犯人なのかという再検討からです。彼女はどんな動機で陰謀の夜を起こしたのか、本当にゴッドウィン殺しを認めているのか、一つずつ確認して情報を積み上げていきましょう。改めて登場人物の証言を振り返ってみましょう。まず陰謀の夜を調査する元学者志望のロジェールさんの証言から、黒き刃の陰謀、そう呼ばれる狂人の夜の古い黄金樹の世紀、まだエルデンリングが砕ける前、何者かが黒き剣のマリケスから死のルーンのかけらを盗み、冷たい夜に黄金のゴッドウィンを死したのですとのことです。まず陰謀の夜はエルデンリングが砕ける前であること、そしてマリケスから死のルーンの一部が盗まれ、黄金のゴッドウィンが殺されたということがわかります。つまり一言で陰謀の夜などと表現される事件は、1、狂気の材料である死のルーンの盗難、2、狂気作成、3、ゴッドウィン殺しという3つの工程を含んでいることがわかります。作中で主人公が渡した証拠品からロジェールさんは2の狂気作成にラニ様が絡んでいることを突き止めます。その情報をもとに主人公はラニ様に対し、魔女ラニ、陰謀の夜の主犯だろうと直接問い詰めることができるわけですが、その際のラニ様の証言を聞いてみましょう。なるほど、よく調べたものだ。確かに私は魔女ラニ、死のルーンの一部を盗み、儀式によりそれを神殺しの黒き刃となした。全て私がやったことだとのこと。つまり1の死のルーンの盗難、2の狂気作成という陰謀の夜の2つの工程を彼女は認めているわけですね。ただ彼女は肝心のゴッドウィン殺しに関しては一切触れていません。これはこの場のセリフだけでなく作品を通して一切触れません。彼女の配下であるセルブスは、それにいかに罪をまといここを気取ろうとも、あれは弱く愛しい娘なのだよというふうに彼女のことを評していますが、確かに彼女はやたらと自虐的というか偽悪的というか、先回りをして私は悪い女だといった主張が目立つキャラクターです。そんな彼女が最大の悪自慢トピックであるはずのゴッドウィン殺しについては一切言及しないわけです。ここで主人公と絆を深め心を許してからの彼女の自分語りを聞いてみましょう。私はかつて神人だった。デミゴッドの中でミケラとマレニア、そして私だけがそれぞれの2本指に見出され、女王マリカを継ぐ次代の神の候補となったのだ。だから私はブライブを授かった。神人の特別な従者としてな。そして私は2本指を拒んだ。死のルーンを盗み、神人たる自らの体を殺し捨ててでも、私はあんなものに操られたくはなかったのだ。それ以来私と2本指はお互いを呪っている。災いの影とはあやつの資格なのだよとのことです。要約をすると、ラニ様は2本指から神人として見出された。だが2本指から操られるのは嫌だった。だから死のルーンを盗み、自らの体を殺し捨てた。それ以来2本指とは呪い合っているという感じみたいです。そうですね、つまり彼女は陰謀の夜における死のルーンの盗難と狂気作成という2つの工程を実行した動機を明確に説明しているわけです。この場面の彼女は別に問い詰められているわけでもなければ、実際に体を捨てていることから、その話はかなり信憑性が感じられる証言でしょう。それではここまでの話を整理しましょう。陰謀の夜は3つの工程で構成されている。ラニ様は2つの工程に関しては事実として認めているし、その動機も説明している。その説明は実際に肉体的自害をしていることからも、そこに不自然さはない。ただ肝心のゴッドウィン殺しに関しては一切言及していないということになるわけです。仮に彼女がゴッドウィン殺しの犯人だった場合、狂気作成までは明確に動機まで説明しているだけに、3のゴッドウィン殺しが不自然に浮いてくるように思えます。言ってしまうと、ゴッドウィン殺しは己の肉体を捨てるついでということになりかねないわけです。あれだけの大事件がついでだったのでしょうか。ここで前提として確認しておきたいのは、彼女が認めているのは陰謀の夜のその主犯です。具体的には後から触れますが、様々な情報から確実に共犯者や実行犯が存在し、単独犯ではありません。
つまり犯行側に複数の思惑や複数の動機が絡んでいて当然という構図があるわけです。主犯であるラニ様にゴッドウィン殺しとのつながりらしいつながりが見られない以上、その共犯者を疑うのは当然ではないでしょうか。作中でやたらと偽悪的に振る舞っているヒロインがそのまま大悪人ということがあるもんだろうかみたいなメタ的な視点も含めて、ゴッドウィン殺しの真犯人は別にいるかもしれないという可能性を洗ってみる価値はあると思うんです。確かにここまでの話では彼女が犯人なわけがないと言える積極的な根拠が揃っているわけでは別にありません。ただもう少しお付き合いいただければ、もしかするとより怪しい容疑者が浮かび上がってくるかもしれません。彼女は日本弓の支配から逃れるために陰謀の夜なんていう大事件を起こし、己の肉体を殺しました。ただ考えてみると、そもそも彼女のその発想ってどこから来たんでしょうか。肉体という大きな代償を払った割には、長い時間が経過したであろう作中に登場する彼女の行動は徹頭徹尾、日本弓を殺し解放されるために終始して、かなりバタバタと苦労しているように見える気がします。本当に肉体を捨てれば日本指から解放されるという考えは正しかったのでしょうか。いや、この正しいか正しくないか自体は別にそこまで重要なポイントではありません。要はなんかよくわからない話を根拠にしてラニ様は陰謀の色を起こしたんだなぁと思うんですよね。どういうことかというと、先にも話した通り彼女には共犯者が存在します。そうなるとこれはあくまでも憶測、ただの可能性ですが、神人に選ばれたが日本指の操り人形にはなりたくないと願う赤髪の少女に近づき、それならば死のルーンを盗み出せ、それで神殺しの武器を作り肉体を捨てればいい、そんな言葉でそそのかした人物がいたとしたらどうでしょうか。陰謀の夜の罪を背負う主犯として彼女のことを担ぎ上げた誰かが、ラニ様には共犯者が存在する。主犯とされるラニ様は陰謀の夜のうち狂気の作成までは動機も含めて明確に説明をしている。だからこそ肝心のゴッドウィン殺しへの関わりや動機が余計に見えてこない。それならばゴッドウィン殺しに関しては共犯者を疑うのは当然ではないかという話でした。ならば怪しいのは誰が、陰謀の夜の共犯者、果たしてそれが全部で何人いるかは分かりませんが、より明確な形で陰謀の夜、厳密にはゴッドウィン殺しに加担した人物が存在しますよね。はい、ゴッドウィン殺しの実行犯、黒木刃たちです。オープニングの一枚絵からもロジエールさんの証言からも実行犯が彼女たちであることは間違いないでしょう。しかしこうなると興味深いのがラニ様と黒木刃たちとの関係性ですよね。作中で黒木刃たちはラニ様の配下であるブライブやイジーを襲撃しています。イジーは焼き殺されています。仮に黒木刃たちがラニ様の命令で陰謀の夜に滞在を背負い命を落としてまで協力をしていた関係だとすると、違和感が感じられる事実ではないでしょうか。もちろん一括りに黒木刃といってもその中に派閥が存在し、ラニ様と仲がいい派閥とそうでもない派閥が存在するだとか、いくつかのパターンが考えられます。しかしこのフレーバーテキストを読んでみましょう。黒木刃ティシ、陰謀の夜、黒木刃に死のルーンを宿し黄金のゴッドウィンを殺した暗殺者の一人。ティシーは黒木刃の長アレクトーの娘であり、王都からの逃亡時母を守り命を落としている。とあり、黒木刃の長であるアレクトーやその娘のティシーちゃんがゴッドウィン殺しに参加していたことがうかがえます。しかし作中の時代ではこのアレクトーはラニ様と縁深いと思われる月光の祭壇、その地にある風牢に封じられています。可能性としてはラニ様が彼女を保護するために風牢にかくまっているなんていう解釈も考えられなくはありません。とはいえ逆にラニ様と黒木刃が親密だと積極的に考えられる描写らしい描写もなく、その上で配下を襲撃され殺されていたり、実行犯の長が月光の祭壇の風牢に封じられていることを総合的に考えると、ラニ様と黒木刃とのつながりに疑問の余地があるのは確かなのではないでしょうか。先に話したラニ様はゴッドウィン殺しについて何も知らず主犯として担がれたのかもしれないという仮定に沿って考えれば、ラニ様陣営からすればその実行犯を簡単に殺さずとりあえず牢に閉じ込めるというのは自然な判断な気もします。ならばこの実行犯である黒木刃たちは誰と懇意にしている人物だったのか。とある人物の名前が明確に記されています。
黒き刃の鎧。陰謀の夜の実行犯たる刺客たちは全て女性であり、一説にはマリカに近しいマレビトであったというとあります。被害者ゴッドウィンの母親であり、実行犯と近しいとされた人物、彼女こそがこっからフォーカスしていく今回の動画の主役、第2の容疑者マリカ様です。このテキストではマリカに近しいマレビトという表現が登場しますが、この近しいが親密という意味なのか、文脈的に種族とか分類として近いという意味なのか、個人的には多少迷ったところではあるのですが、辞書で調べたところ、近しいという言い回しの場合は単純な近いという言い回しとは違って、心理的に親密という意味合いにどうやら限定されるようです。念のため英語版のテキストも読んでみましょうか。 Had close tied with とあり、やはり親密という意味合いのようですね。つまり一説にはと前置きされているものの、実行犯はマリカ様と親密な関係にある同族だとされているわけですね。マリカ様と陰謀の夜とのつながりはこれだけではありません。陰謀の夜に死の一部を盗まれてしまったマリケスに関するフレーバーテキストには、黒き剣の追憶、マリケスは神人に与えられる永住の獣であった、マリカは永住に運命の死の封印たるを望み、後にそれを裏切ったのだとあります。この最後の一文に登場する裏切ったの主語が曖昧で、マリケスがマリカ様の信頼を裏切ってしまったという意味なのか、マリカ様がマリケスを裏切ったという意味なのか、このテキストだけでは判断に迷うところです。これも英語版のテキストを読んでみましょう。 She betrayed him、 彼女は彼を裏切った。はい、マリカ様がマリケスを裏切ったということみたいですね。グラングを倒した際のセリフでは、マリカよ、なぜ我を欺いた、なぜ壊したと語っています。このセリフと合わせて、マリカ様がマリケスを裏切ったという構図は間違いないでしょう。マリケスに運命の死の封印という役を与えた張本人にもかかわらず、マリカ様はそれを裏切った。過去マリケスが運命の死の封印という役割に失敗したのは陰謀の夜の1回限りのはずです。なぜマリケスは失敗したのか、逆に言うと、なぜラニ様は死のルーンの奪取に成功できたのか、そこにマリカ様の加担があったとすれば、さまざまな辻褄が合いそうじゃないですか。加えて陰謀の夜について語るラニ様の一言では、死のルーンの一部を盗み、儀式によりそれを神殺しの黒き刃となしたというふうに、デミゴッドを死に至らしめた狂気のことを神殺しの黒き刃と表現しています。神殺しの刃、神殺しの武器。円卓の鍛冶屋ヒューグのセリフにこんなものがあります。わしの武器で神を殺してくれ、それがわしの生きたすべて、そして女王マリカとの誓約なのだ。彼の他のセリフからもマリカ様は神殺しの武器をヒューグに求めていたことがわかります。これがどのタイミングのことなのかは判断ができませんが、ともかく彼女は神殺しの武器を求めていたという証言がされている人物なわけです。整理すると、1、一説にはゴッドウィン殺しの実行犯とマリカ様は親密な同族である。2、マリケスに運命の死の封印たる役目を与えたが、マリカ様はそれを裏切っている。3、マリカ様は過去に狂気でもある神殺しの武器を求めていたという証言がされているという感じです。はっきり言って容疑者として疑うにはあまりにも材料が揃いすぎています。実はさらにもう一つ、とっておきの物的根拠と言えるものも存在しているのですが、それはちょっとした事情で次回予告の後、動画の最後に紹介させていただきます。今回の動画ではマリカ様が怪しいかもしれないという取っかかりを列挙しましたが、やはり唯一にして最大の懸念点が被害者の母親であるという点でしょうか。マリカ様は子殺しをなしたのか、母親が愛する子供を殺める、そんなひどいことをするものなのか、もしそんなことがあるとすれば、それだけの大きな事情があるはずだ、そんな風に考えるのが自然でしょう。ですがそういった考えは、殺害という行為が攻撃であり悪意的であるという先入観から来る思考ではないでしょうか。ここで彼女の死生観、思考回路を探るために、彼女と伴侶たちとの会話を振り返ってみましょう。マリカ様へのプロファイリングはここからこそが本番です。次回の動画で迫っていきましょう。それでは後回しにしていたマリカ様を疑う物的根拠の話をしてからお別れとしましょう。ズバリ、死の受魂が刻まれるの被害者なの加害者なの問題です。
死の時婚の片割れ、フィアさんの言う聖婚はゲーム序盤呼び水村で D さんが発見したものです。その D さんを殺害したフィアさんはやっと取り戻せました、尊い方が奪われた聖婚をと話しており、さらにはあなたは聖婚を見たことがありますか、デミゴッドの最初の死に刻まれるムカデ傷の血管を、ゴッドウィンの聖婚は円卓で取り戻しましたけれど、それはもう一つ存在するはずなのです、だとか、ゴッドウィンの死には聖婚が刻まれましたけれど、そのムカデ傷の血管はもう一つ存在するはずなのですと話しています。 D さんが呼び水村で具体的にどうやって見つけたのかはよくわかりませんが、フィアさんはその受魂はゴッドウィンのものだというような言い回しを続けます。確かにストーリートレーラーを見てもゴッドウィンの背中には左肩から袈裟掛けにムカデ傷の血管らしきものが確認できます。呼び水村にはゴッドウィンのムクロに由来するであろう物体が芽吹いていますから、それも含めて考えると受魂とは死のルーンで殺された被害者側に刻まれるものだと考えられそうです。ラニ様も自害とはいえ死のルーンの力を宿した武器で死んだ人物ですから、その肉体に受魂が刻まれていて当然ということになりますね。ですがラニ様は自分でも話している通り、死の武器を作り上げた人物でもあり、それが厄介な問題になるんです。ロジエールさんはそれに儀式の主、つまりは陰謀の夜の主犯も見当がつきましたよ。でちょっと中略、月の王女ラニが陰謀の夜の主犯ならば、彼女の体には運命の死の受魂が刻まれているはずですと話しています。死のルーンを武器に宿らせる儀式、その儀式の主の肉体には運命の死の受魂が刻まれるはずだというわけです。先に話したフィアさんの話とは真逆ですよね。被害者ではなく、むしろ加害者側にこそ死の受魂が刻まれるということになります。しかもその後、主人公からラニ様に関する報告を受けたロジエルさんは、ラニ様の肉体が死んでいることに驚いています。つまりロジエルさんは加害者側に受魂は刻まれるという考えからちゃんと真実にたどり着いたことになります。そう考えるとロジエルさんの考えが間違いということはなさそうですよね。仮にそうだとすると、ゴッドウィンもまた儀式の主ということになりかねないわけで、それはそれで面白そうな話ですが、フィアさんの言い回しを含めて考えてもちょっと厳しい気がします。これが死の受魂が刻まれるの被害者なの加害者なの問題です。この問題は結構悩まされた部分なのですが、結論としてはどちらかの説が間違っているとは考えにくい気がします。どちらも正しいと考えるのが適切なのではないでしょうか。つまり死の受魂は被害者と加害者の両方に刻まれるということになるのかもしれません。デミゴッド最初の死者は2人います。そしてデミゴッドに最初の死を与えたという黒き刃の似姿は、 HP を回復するものと FP を回復するものの2種類が存在します。ゴッドウィンに魂の死を与えた狂気と、ラニ様に肉体の死を与えた狂気、もしそんな2種類の狂気が存在したのなら、それぞれの狂気にもそれぞれの儀式の主が存在するのかもしれません。もしそうだった場合、少なくともラニ様は己の目的のため肉体の死を宿した狂気作成の儀式の主であって当然でしょう。もう片方もラニ様だという可能性は考えられますが、彼女に刻まれた受魂は血管の一つだけのようです。仮に肉体と魂両方の死を狂気に宿した儀式の主であり、かつその片方の被害者でもある人物だとしたら、血管が一つだけというのは少し違和感があるのではないでしょうか。そもそも今回のような仮説に沿えば、彼女が魂の死を宿した狂気を作る強い理由は存在しないはずです。ならばゴッドウィン殺しの魂の死を狂気に宿した儀式の主は一体誰なのか。ロジェールさんの言う通り、儀式の主の体には受魂が刻まれるとすれば、それは大きなヒントになりそうです。ここで改めてゴッドウィンの背中のムカデ傷を見てみましょう。まずこのオープニングの1枚絵から、ちょっと距離がありますが、首の付け根ぐらいをぐっさりといかれているように見えますね。ただどうやらまだお絵描きの途中のようです。これがどういう風に仕上がったのか、
ストーリートレーラーの映像で確認してみましょう。これです。暗いですが近距離から見えますね。左肩から背中にかけて袈裟掛けの形で傷がついています。ラニ様の受講も背中であったり大まかな向きは似たようなものですが、ラニ様の傷は全く肩にはかかっていませんね。だいたい脇の下あたりからでしょうか。では改めてもう一度ゴッドウィンの傷を確認してみましょう。左肩から背中にかけて袈裟掛けの形です。実はこの話を最後の最後に回した理由は、とある動画をここで再生していただきたいからです。こんな長い話にお付き合いしていただいたばかりで恐縮ですが、この懐かしい動画をどうぞここでご覧ください。短いのでぜひお願いします。では今回の話はここまでです。また次回の動画でお待ちしています。どうもご清聴いただきありがとうございました。どうぞこの動画に飛んでください。左肩から袈裟掛けにです。では